こちらですね、新建ハウジングさんの、11年10月の資料ですけれども、東日本大震災の後ですね、注文住宅で設備に対してどういう需要が求められているかというところを比較しているんですけれども、精神免震装置というところをですね、採用した方がいいなと考えている人が大体3割ぐらいあります。地震が経ってからも、まだ精神段階というものが多少需要がありまして、かつですね、今年の3月11日からはですね、需要がまた増えまして、今からダンパーの弊社の解析とかですね、発注もかなり増えていただいてますので、消費者さんのですね、需要というのはまだかなり熱い状態にあるということが分かっております。今の参考資料ですけれども、話が変わりまして、木造住宅の安全見解というものはご存知でしょうか。この安全見解というのは、建物のですね、再使用可能な変形の限界というものなんですけれども、木造住宅の安全見解は30分の1ラジアンという角度で表されます。これは、海外3000ミリ、3メーターの建物だと、水平面積100ミリ大体10センチぐらい変形するという状況のことです。高値で表すとこのような1階の変形、また2階の層ですね、どちらかが10センチを超えるという状況が、その30分の1ラジアンという変形を超える、安全限界を超えるということになります。ではですね、今の建築基準法というもので建てた建物とか、どれぐらいの地震でこの安全限界を超えてしまうかというところなんですけれども、現在の発言限界ですね、およそ震度6弱ぐらいの地震が入れば、30分の1ラジアンが建築基準法に建てたものでは入ってしまうという状況です。結構、震度6弱ぐらいで住み続けられないような損傷が建物に入る、意外に結構小さいというところがあるんですけれども、この震度6弱の地震は一体どれぐらいの規模で発生しているのかというところなんですけれども、2000年から2009年の10年間でピックアップしたところですね、10年間で14件、震度6弱以上の地震というのは起きています。場所によっては鳥取とか、宮城、十勝、新潟、福岡、日本全国、いろんなところでこの震度6弱以上の地震というのが起きています。なので、日本全国、誰がこの大きい地震に被害あってもおかしくないよという状況にありますので、震度6弱以上の地震に耐えるという設計は日本全国必要だと、耐震は絶対に必要だということは当然言えると思います。こちらは参考資料なんですけれども、建物の変形ですね、変形とそれに対する損傷額というものがありますので、これは参考にしてみていただいて、こちらですね、マトリックスがあるんですけれども、大体震度の大きさによってどういう被害が消えますということが書いてあります。当然、耐震等級2、耐震等級3というふうに家を強くしていけばいくほど当然被害は小さくなるんですけれども、震度6弱以上だと、小がかなり大きい範囲で損傷が起きるということが言えますので、こちらは参考資料として見ていただければと思います。こちらがですね、耐震等級1と耐震等級3、新築の物件に対してですね、都道研究所という過信大実験、阪神大震災の地震波を入れた実証実験です。その結果ですね、耐震等級1は5分の1ラジアンという研究、先ほどの安全界30分の1というよりもかなり大きい研究が入りました。実際この建物、こちらですね、チェーンこういうふうにつってあるので、たまたま壊れてないんですけれども、それだけれども完全に1階からプシャンと倒れてしまうというような結果になっています。それに対しまして、耐震等級3ですね。壊れて家を深くすると、変形は29分の1ラジアン。安全限界ぐらいでなんとか収まっているという結果が出ています。速度はほとんど被害が出てないです。それで、阪神大震災の地震波に対して耐えるためには、耐震等級3クラスが持ってなきゃ、家は住み続けられなくなります。これかなり、今の日本の世の中にあるスペルはほとんど当てはまらないと思います。さらにですね、じゃあリフォームの物件での実証実験なんですけれども、こちら左がですね、
旧耐震基準の建物、右が、氷点を 1.5 まで上げた建物というところに阪神大震災の地震を入れた実験なんですけれども、旧耐震だと前の道路くしゃくしゃに倒れて完全に倒壊してしまいました。それに対しまして氷点 1.5、敷地だと大体東京2着ぐらいまで上げた建物に対しては、このように家がまだ建っているんですけれども、こちらですね、補強した部分の防犯ダグという筋交いの金物が外れるということで、建物がかなり弱くなっているという結果になります。ですので、この建物、今、1回目には建ってましたけれども、同じ地震感をもう一度入れた後、2回目の過信で、こちらと同じようにくしゃくしゃに倒れました。それ氷点 1.5 まで上げても、1回目は耐えれるけども、2回目まで耐えれるような設計ではない。1回目の命は戻れるけども、住み続けられる状況にはならない。ですので、かなり安全に設計しておかないと、地震では何回も耐えられないということです。さらにですね、こちら耐震等級長期有料住宅の3階建ての物件ですね、に対して、こちらの震度6強の地震が入れた評価なんですけれども、こちらの倒れている方が、長期有料住宅の建物、こちらの建っている方は長期有料住宅よりですね、金物を管理設計したものです。ですので、接合度がかなり弱いんです。こちらの方が弱い。なので、もし試験する場合は、こちらが完全に倒れるかで、こちらも立っている状態だよねという想定で試験したところ、ちゃんと設計した方が倒れたという結果になります。で、この時の、画像をですね、ありますので、ちょっと見ていただきたいんですけれども、こちらが倒れる部分です。長期有料住宅、しっかり設計した建物ですけれども、これかなりガラガラ揺れてはいるんですけれども、結果として、こちら、1階、2階に接合度が倒れるので、長期有料住宅が倒れましたという結果が出ています。なぜ左の建物が立っていたかというところなんですが、こちら足元を見ていただけると分かりやすいんですけれども、電気が入った時に金物弱いので、外れてもこれも浮き上がるんですね。ただこっちはしっかり設計しているので、ぐっと耐えて